カニとが混ざった中にハスカップが入ってたりするんですけど、あ、なんか爽やかな感じですね、はい、そんなに酸っぱみがなくて、はい、でもそんななんかハスカップさはなんか全面出てるって感じではなくて、はい、ちゃんと後味でちょっと酸っぱい、ちょっと気持ち爽やかな、はい、なんかでも色もピンクで可愛いですね、すごい、お姉さんおすすめのかりんとうとかってありますか？はい、あとですね、こちらはじゃがかりといいまして、はい、北海道産のじゃがいもを混ぜて柔らかめに作ってあるので、こちらも、はい、じゃあいただいても大丈夫ですか？てください。ありがとうございます。こちらじゃがかり結構太いんですけど、そんなに硬くなくて、はい、確かに太めですね、はい、いただきます。うん、食べやすいです。そうですね、はい、ありがとうございます。しっかり黒糖も美味しくて、はい、うん、あとはこのちょっとお味見がないんですよね、こちらには。ザンギ味のかりんとうってあるんですね、はい、はい、新商品なんですけど、あ、新商品、甘くないかりんとうっていうことで、あ、こうなんですけども、はい、なんですけど、ガーリックパウダーとかチキンミックスとか使っているので、おつまみにいいですね、はい、きっと、はい、ポテトスナックのような、こう軽い食感も軽い、すごい、これがザンギ味のカリントだそうです、はいはい、ぜひザンギファンの皆さん食べてみてください抹茶も結構抹茶が効いてて美味しいです、これも2位なんですね、はい、いらっしゃいませ。じゃあこちらも、うん、あ、すごい、口に入れた瞬間から結構抹茶の風味がバーって広がって、抹茶好き多分買った方がいいですよ、これは、抹茶好きの方も、かなりこれは抹茶感が強いですね、はい、さっきのハスカップは結構抑えめだったのに対して、そうなんですよね、はい、なるほど、ありがとうございます、ありがとうございます